出したって強く握りしめていたから、もうぐちゃぐちゃになって色は変わり果て、お世辞にも綺麗とは言えないけど、白か黒で答えろという難題を突きつけられ、打ち当たった壁の前で僕らはまだ迷っている、迷ってるけど、白と黒のその間に無限の色が広がってる、君に似合う色探して優しい名前をつけたなら、もう一番綺麗な色を今君に送るよ。